こんにちは、新井家具別途館の M 島です。本日もご視聴いただき誠にありがとうございます。本日もですね、先週の続きで、京都金松さんの、工場見学ですね、羽毛布団が、どうやってできていくのかというところを見ていただきたいと思います。本日は、羽毛のまず縫製からですね、前回マチとかを入れてるところからの続きになるんですけど、それをこう袋状に、縫製していくっていう形ですね。こういう形で、全部縫製を国内でやられております。で、こちらの特徴であるドリームフィットという、通常の、1.5 倍ぐらいの部屋を持った、新しいですね、縫製と部屋作りがあるんですけど、そちらのドリームフィットの今縫製をされております。簡単そうに見えるんですけど、ベテランの方が、長年やられているのもあるんですけど、なかなか細かい作業でとても難しいんですが、簡単そうに見えますけど、大変な作業を短時間で、全てやられております。職人の技という感じですね。なかなかできない作業になります。襟元ですね。あ、そうですね、襟元、はい、これだけ羽毛のズレが、そうそう、逆に言うとね、なかなかない、はい、これが立体やとこんな交差、こんななってない、言うたらこんなのれん状態のとこでちょっと正しい羽毛の移動。それでは、縫製された、側生地の中に羽毛を、注入していく、入れてもらう作業の方ですね、こちらの方を見ていきたいと思います。今原毛ね、大量の原毛をこの機械の中に入れてるところですね。結構工場の中っていうのはね、こういうふうに、羽毛がちょっと飛んでるような状態です。まず最初に縫製された、側生地ですね、こちらの方に、注入してもらいます。こちらは立体キルト、マス目も結構大きくて、立体キルトの羽毛の注入になってます。羽毛を吸い込んでるところの向こう側に、どれだけの羽毛を今注入していってるかという数値とかが出てるんですが、それをちゃんとベテランさんが見ながらですね、一つ一つの部屋に同じ分量の羽毛を注入していってます。これも簡単そうには見えるんですけど、なかなか慣れた方でないと早くできないですし、1日あたり、こういう立体キルトのものであれば100枚とか、羽毛を注入していかれるということです。今やられてるのが、この作業をもう20年以上されてる超ベテランの方なんで、見た目簡単にやられてるように見えるんですけど、なかなかこんなテキパキにはできないと思います。特にやっぱり、マス目一つ一つに、同量の羽毛を入れていくっていうのはなかなかこう修練がいると思われます。あとドリームフィットを先ほど見ていただいたタイプの羽毛の注入がもっと難しくなりますので、
それと最終の仕上げなどを、来週ですね、来週の動画で紹介いたしますので、どうぞよろしくお願いいたします。本日もご視聴いただき誠にありがとうございました。